お、玄ちゃんと川原少年はどうした？帰ってもらったの。例のお土産は？渡しました。川原くんに頼んだから。佐久間さん、私はこれで。ああ、そうでしたね。この度はののがすいませんでした。いいえ、クルス君にはいつもお世話になっているので。じゃあクルス君、お大事にね。ありがとうございます。ご迷惑おかけしました。そうだ、宮代くんもいるならちょうどいいか。ちょっと言いづらいんだけど、それにまあ君たちが完全に悪いってわけでもないんだけど。おそらく新聞部は活動を自粛してもらうことになると思う。こんなことが起きちゃった以上は。まあね、これもいい教訓だと思って。で、ああ、いや、失礼かな。つまりね。先生。はい。お疲れ様でした。はい。お前、教師からも怖がられてんのか。違います、あの先生はいつもあんな感じなの。父さん、やっぱり上で休む。大丈夫か？明日の診察までは寝てていいぞ。痛み少しだけど引いてきたから、自分のベッドの方が楽。ん？運ばれた病院で薬何もらったんだ？ファロとロキ、少し多めに飲んだの。あげませんからね。バカか、タグ。もし熱が出たらすぐ言えよ。クルス、ごめん、僕が。タクル、あなた今日泊まっていきなさい。大丈夫よ、そんなにじっと見てなくても。あ、いや。ありがとう。やっぱり違和感あるわね。え？看病される側って慣れてないの。あ、ちゃんと冷やしときなさいよ。
こんな時まで他人の心配するなよ。あなたね、言っておくけど。あなたのせいじゃないからね。刺されたのはあくまで私の責任。でも、僕がカメラなんて仕掛けなければ。それは確かに褒められたことじゃないけど、でも予想できたことじゃないでしょ。ああ、カメラ返しておく。ユイがその辺に置いてくれてない？どんなやつだったんだよ、その犯人。暗くてよく見えなかったけど、20、30歳くらいの男。ごめん、電気消してくれる？仰向けに寝てると眩しい。ああ。源さんに取り押さえられて、警官が来るまでわめき散らしてた。俺のネットの継承に気づかないお前たちごときが、とか。犠牲者の聖なる使いの俺に触れるな、とかね。ページの管理人？詳しくは明日警察の人が来ていくつか聞くことがあるって言ってたから、その時わかるとは思うけど。クルス？なんでもない、大丈夫。ユウトね、ラブレターもらったんですって。今野さん、覚えてる？5年生の時から同じクラスの。一度ユウトが休んだ時にプリントを持ってきてくれた、メガネをかけた子。それをクラスの男の子にからかわれたらしくて、それでユイが。
そうか。それでね、事件を追うのは Thank you.
はい。私、入っていい？どうした？ちょっと。久しぶり、タクル兄。ああ、ダメだろ、こんな時間に。ちょっとくらいいいじゃん。ナナ姉、大丈夫そうだった？うん、今は寝てるよ。そっか、よかった。まったく、のの姉もいくら日課だからってあんな時間にお参りなんて行くから。え？タクル兄からも言っといてよね。クルスがお参りだって。え？うん、帰ってきた時にそう言ってたよ。どうした？何でも。タクルに何があったか知らないけどさ。お風呂の掃除当番溜まってるんだから。あと買い出し当番も。部屋綺麗でしょ？のの姉がいつも掃除してるから。じゃあおやすみ。あ。くそ。なんだよ。弟というか家族でも何でもないじゃんか。僕たちは
しずつ。でも確実に、力士シールというものが、人々の間に不確実な噂として浸透し始めていた。噂は集団の中で憶測を呼び、ありもしない幻影、つまりは妄想を生み出していく。一度動き出した歯車はもう、誰にも止められないのだということに、僕らは気づいていなかった。うん。